はい、というわけでやってまいりました。本題、査定したらなんと430万円で買い取ってくれるということでしたね。いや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 、あの皆さんね、たくさんのコメントありがとうございました。あのみんな売れ売れと、早く売れという意見が多かったですよね。まああの私ね、実際これ売ったかどうかまだ皆さんわからないですよね。一体どっちなんでしょうね。いや、そんなこんなでね、あの中古のベンツをいろいろ見に行こうと思っております。今日はね、あのベンツ4台見ましたので、それ見てね、買うかどうか決めますので、最後まで皆さんご覧くださいね。では本編へどうぞ。うわ、ゲレンデ、アポロンゲレンデって前も売ってたんですよね。そうです、これまた作りました。あのなんかコメントが結構荒れましたけど、はい、賛否両論ですけど、はい、作りましたよ、めげずに。あ、でこれすごい、260万。そうです、これは80台限定のレンジャーとエディションです。430だから余裕で買える。お釣り返ってきます、ね、ほんまや。あ、39万、はい、嘘。はい、本当です。マジか、はい、これ安いな。これいくら、新車800万しますから。あー、これなんか懐かしいな、これ。え、新車800万なの？これ800万します。すげえ。で、あ、45万。はい、へえ。これも新車450万なんで、うんうん、これは C クラス。そうです、 C200 エレガンスの車です。車検、あ、こっち車検付き。はい、ついてます。こっちもついてます。あ、これもついてるの。はい、すごいやん、今すぐ乗れるやつやん。どっちもそうですね。これは G クラスですよね。はい、そうです。798万円、カスタム多数100万円以上って書いてますけども、はい、これなんかカスタムしてるんですかね。そうですね、通常のゲレンデだと、もうヘッドライトからもう全部違うんですけど、はいはい、ヘッドライト、グリル、バンパー、うん、で下のこの LED ですね、はい、であったり、あとフェンダーももっと痩せてるフェンダーなんですけど、オーバーフェンダーにして、でこのウィンカーも LED にしたり、 LED に、あとはホイールですね、ホイールを現行の G63 のホイールを入れて。なるほど。あれ、ブラバス、ブラバスルックですね。ルック、はい、あ、風なんですね。そうです。なるほど。前回は本物でしたけど、あえてそれを突っ込む私、はい、あまりちょっと触れてほしくないところ。でもあの798万ってどうなんですか。僕このクラスで、はい、まあ、これ走行距離が6万9千キロですね。あ、6万9千キロ、はい、ちょっとね、これが安いのかどうかわからないんですけど。そうですね、真ん中ぐらいだと思っていただける。あのカスタム代を考えていただくと、はい、そんなに高くないと思います。へー、結構もう赤字に近いレベルまで来てます。え、結構いじる人も多いんですか、 G クラスって。ゲレンデはそうですね、あのノーマルだとこの年式はちょっと寂しいんですよね。バンパー周りが少なかったり、はいはい、フェンダーがちっちゃかったり。なので先にね、あの作っておいてあげると、うーん、割ともこの状態で乗りたいっていう方多いですね。なるほど。じゃあ込み込みで買う方が断然安いと。そうですね、一から作ってやっぱ時間も費用もやっぱかかっちゃうので、うんうん、そうですよね、はい、やっぱ工賃がね、その都度かかっちゃいますね。そうですね、なんでも一気にやっちゃった方がいいと思います。はいはい、なるほど。ではちょっと内装を見させてもらいましょうね。はい、はい、ではちょっとだけ内装の方を見させてもらいます。はい、じゃあ先生どうぞ。はい、わー、え、これ乗っちゃってもいいんですか。あ、いいですよ、どうぞどうぞ。いいですか。あ、すごい、ビニールだらけで。そうですね、ちょっとできる限り傷がつかないように。あ、結構やっぱこれ、え、掃除とかしてるの。はい、なんか嫌な匂いしません。はい、なんか革のいい匂いがする。そうですね、あと入庫した時にあのオゾンの、あの消臭の機械を買いましたので。あ、そういうので、それで必ず掃除してるんやね。はい、取っております。あ、すごい、メーターもこんな感じで。あ、結構クラシカルな感じがしますね。そうですね、あの液晶とクラシックのちょうど狭間っていう感じですね。なるほど。まあでも左ハンドルか、はい、この辺だけはちょっとね、悩むところかもしれないんですが。いやー、でもちょっとさすがにこれは大きすぎます。ちょっとさすがにね、うちの嫁も運転しないとダメなんで。あ、それは大変ですね。まあこっちかな。いやー、さすがにね、あのゲレンデはないなという感じでしたね。いやー、なんやかんやでね、800万ぐらいしますからね。追い金はさすがになということで、あの激安ベンツをいよいよ見てみようと思います。
あ、私ね、あのこういった車の動画をよく出しておりますので、皆さんよろしければチャンネル登録をしていただけたら幸せでございます。なのでお願いいたします。チャンネル登録お願いします。はい、では激安ベンツ行ってみましょう。そうですね、こっちの方がおすすめかもしれないですね。これ260万。そうです、税込み込みです。もう赤字です、これは。え、国内限定80台。そうです、希少車。あ、これなんか結構オレンジ色とか。そうですね、オレンジアートエディションっていう、うん、オレンジをテーマにした車になってますね。オレンジをテーマにした車、はい、ヘッドライトの中であったり。あ、ほんまや。あ、これ元からこういうもの。元からホイールがオレンジになったり、へえ。あと中もオレンジのラインが入ったり、ベルトもオレンジだったりとか。あ、ちょっと見させてもらおう、はい、わー、あ、すごい綺麗、はい、あ、何これ、おしゃれ。なんかグッチ的なエルメスエル、あ、そうそう、エルメス的なイメージがある。はい。わあ、綺麗な。あ、これは綺麗ぞ。はい、綺麗です。これ何年式？2015年ですね。あ、2015年。ということはまあ6年ぐらい。6年目ですね。あ、走行距離は3万6千キロです。あ、3万6千キロ。はい。じゃあこれ元年いくらだったっけ。600万ぐらいだったと思います。あ、600万ぐらい。あ、結構ベンツって下がっちゃうんですね。そうですね、500か600ぐらいはしましたね。これ430万やから、はい、結構お釣り来るな、これやったら。お釣り来ますね。あ、ちょっと後ろも見させてもらおう。そうですね、後ろ荷物が。あ、そうか、シューティングブレーク、これひょっとして。そうなんです、ワゴンや。だからここを見ていただくと、これ電動なんで。おお、あ、これ電動なんや。はい。わあ、すごいすごい高級車。今このカバー外して、でこの座席も倒すことができるので。へえ、あ、いいじゃんこれ。はい。そんなに大きくないし。そうですね、幅も178センチとかなんで。あ、1800切ってんのこれ。そうです。あ、すごいやん。はい、優秀。あ、なんかちょっと欲しなってきた、はい、わあ、すごい綺麗。ちょっとこれかなりいいぞ。縦のパナメリカーナグリルっていうのに変えてあります。へー、ノーマルじゃないです。これノーマルじゃないんですね。はい、なるほど。ちょっとグッときましたね、この車。はい、続きまして、これ39万。はい、めっちゃ安ね、これ。そうです。ちょっと、250cc のバイク買うぐらいの、はい、金額ですよね。はい、E300 アバンギャルド S っていう車で、はい、新車が当時775万円。775万円。はい。で、内装が、まあ、全部革になってたり、シートヒーターがついてたり、うん、すごい豪華な内装になってまして、300なんで、まあ、この時550であったり、排気量大きいエンジンもちろんあったんですけど、はい、まあ、排気量がそんなに大きくないので、まあ、故障とかそういうトラブルもそこまで多くはなかった車にはなりますね。はい、3リッター、まあ、ちょっと税金が高そうな。若干そうですね、13年以上経っちゃったので。そうですよね。お、 E クロス、わー、はい、こんな感じか。そうです、懐かしさがある。懐かしさありますよね。あ、まあでも乗れんことないって感じやな。そうです、まだ革も綺麗ですし、でステアリングもこうガングリップのついたこのステアリングに変えてありますの でドラレコもついてたりと。そうそう、意外とこの革シートってね、なんかヨレヨレになりますもんね、古いやつ。で車検もね、去年の4月に通して特に問題もなく乗れる状態です、うん、まあ40万だったら全然ありやな、これ。で続きまして、こちら C クラス。こちら C200、はい、エレガンスという車で、まあ、特徴としては本当にザ・セダンという特徴がないといえばないです。ないといえばないです、はっきり言いますと。ただ、逆に言うとすごく安定しているという、はい、言いますか、車がすごくよくできているので、2リッターなんですけど、そのパワー不足もなく、うん、で高速走らせても燃費もそこそこいいですし、はい、ボディサイズが小さく感じないっていうのもいいですし、うん、あと剛性感もしっかり感じられて、こうリーズナブルにこう欧州車を楽しんでいただけるような車になってるかなと思います。はい、 C クラスだと。 C クラス、はい、 C クラス、あ、いいよ。あ、これいいかもしれない。そうです、こっちが走行距離何倍だっけ。4万1000キロです。4万1000
2000キロでこっちが9万2000キロです。9万2000キロ、はい、こっちやな。そうです、4万1000キロですよ。こっちやな。あと5万走って捨ててもいいぐらいの。それがね、これすごいところが、これ一応海外で多分需要があると思うんですけど、はい、距離が10万キロ走ってようが1万キロであろうがあんまり値段変わらないんですよ。車検付きですよね。そうです、去年の8月通してるんで1年半ぐらい残ってます。1年半。はい、じゃあ1年半余裕でこれ乗れるわ。そうです、なんか今風。そうですね、モダンな感じがする。じゃあ今日ちょっとこれ試乗させてもらえるんですか。あ、いいですよ、もちろん。どっちにしようかな。うちの嫁も乗るんでちょっとこれも興味あるけど、260万か遊びで買われへん金額やな。まあでも430万円なんでこれとこれとこれ買ってもお釣り出ます。マジで3台買えんの？3台買ってもお釣り返ってきますよ。本当です、100万近くお釣りもありますし。マジこれ3台買って100万お釣りくんの？はいどうしようどうしようちょっと悩みどころですが、マジか、選び放題やな。でもこの中やったら、はい、どれどう思う実際。いや、タケさんがお乗りになられるんだったら僕これですけど。あ、はいはい、これか、やっぱこれか。はい、シューティングブレークでね、ワゴンタイプで降りそうやもんな、はい、はい、これはないな。これはまたこれまた違いますね。まだクラスはちょっとないな。でもほら、認定証がついてますって書いてる。はい、認定済み。そうです、事故歴もなく。事故歴ないんや。で、うちオーナーさん何人あのユーザー管理だったんですけど、ほぼ壊れたことないですね。はい、そうなの。はい、この時代のベンツってそんな壊れへんねや。あの、余計なもんがついてないんで逆に。え、じゃあちょっとじゃあちょっとおすすめのこれ乗らせてもらおうかな。はい、460万。いや、意外と良かったですよね、激安ベンツ。いや、50万以下でね、車が買えるっていうのもすごいんですが、しかも走行距離ね、4万キロ台が買えるってすごいですよね。いや、知らなかったですよね。いや、次回はね、いよいよ試乗ということで、いや、乗っちゃったらこれ買っちゃうんじゃねえのっていうね、ぐらいの、いや、良さですよね。いや、次回もね、本気モードでこのベンツ試乗しますので、チャンネル登録まだの方はぜひともよろしくお願いします。そしてね、グッドボタンも押していただけたら嬉しく思っております。はい、本題売るのか売らないのかあなた次第です。いや、俺次第だよというわけで、次回もお楽しみに。じゃあね、ボーイ。カズさんのチャンネル見ていただくと、他にも中古車いっぱい出てますので、はい、皆さんぜひともチャンネル登録してみてくださいね。では次は試乗行ってみましょう。